ささみ役の横山千紗です。今回のお話はあまりささみちゃんは活躍できないのかなと思ったら、最後の最後にりょうちゃんと合体攻撃ができたので嬉しかったです。でもあの時のりょうちゃんはとっても照れくさそうでした。可愛かったです。これからはりょうちゃんと、2体一新っていうのかになって頑張ろうと思いますので、皆さん応援してください。よろしくです。両王役の小桜悦子です。ずっと変身したいと思っていましたが、ああいう呪文ですけど皆さんどう思いますか？ご意見お待ちしております。正木天地の菊池正美です。今日は高木渉くんが時間通りに来てしまったので、コーヒーをおごってもらえなくなってしまってとっても残念です。毎回そういうこと言ってます。祖師ヶ谷涼子役の織笠愛です。私はバレーボールよりもですね、卓球の方が得意です。あ、そうれ、彩香役の高田由美です。冷え性の彩香にはとっても辛い季節がやってまいりました。温めてくださる方を大々的に募集しています。和習ちゃん役の小林優子です。久々のスポコンストーリーでですね、昔はこんな疲れなかったはずなのに非常に疲れました。体力落ちてんだな。清音様役の天野由里です。花子に鞭を振るってストレスを解消しています。今度はぜひカッチンにも宇宙鞭を振るいたいと思います。どうも、三星役の水谷優子です。食べ物の美味しい季節になりました。私は最近すっかりお蕎麦にハマっていまして、ずっと蕎麦かうどんかって言ったらうどん派だったんですけど、最近蕎麦って美味しいなと思っております。特にですね、皆さん菊池正美さんの作るきっくん蕎麦の美味しいことったら、蕎麦粉からちゃんと作るんですけれどもね、いつか何年かしてきっくんがきっくんの店っていう蕎麦屋を出した暁にはぜひお試しあれ。花くんの桜井俊也です。鳥が終わって今ちょうどお腹が空いてるところなんで、帰りに何か食べて帰りたいと思います。それではよろしく。カッチン役の小安武人です。親知らず抜きました。白亜役の鈴木雅美です。私もバレーボールが下手なので上手くなりたいです。ダジャレの高井戸先生の青野武です。俺って高井戸。魔人役の、高木渉です。ガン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 、何を言ったか分かりましたか？女子 A 通行人役の島崎遥です。とっても楽しかったです。ありがとうございました。女子 B の菅原彩です。楽しんでお仕事できました。どうもありがとうございました。毎度ナレーションの柳中です。リスナーの皆さん、ご一緒に、せーの、続く。